はい、どうもこんにちは、ゆうぱです。本日は市議地をね、探しにしています。三脚は置いてきました。この前浜辺歩いた時、もう三脚重たすぎてやばかったのと、あとは市議地撮るんやったら市議地と同じ目線の高さで撮ろうかなと思って置いてきたけど、オープニングとエンディングがあるのを忘れてました。まあいいでしょう。市議地ね、探していきましょう。あれ、超原棒やな。すげえ。風捕まえんのうまいな。あれ、めっちゃ近ない。降りた。そう。あ、降りたわ。なんか捕まえたかな。なんやろ、ネズミかなんか捕まえたな。あ、捕まえてるわ。すごい。狩りの瞬間取れんかった。飛びが来た。飛びと並ばん、全然大きさ違うよね、これ。飛びもなんか捕まえてんじゃん。やるな。なんか食ってんな。なんやろ。わからんけど。いやー、やりますね、皆さん。鹿。あ、波が足を襲う。やっぱ白千鳥は可愛いの。白千鳥めっちゃいます、ここ。
そんであそこになんかわからんシギがいるんですよね。多分シギだと思うんですけど、千鳥かな。なんでしょうね。全身見たいけど別に休んでるところ邪魔するつもりはないんで、まあまたいつか会えるでしょう。可愛すぎるやろ。やばー。ああ、いいな。いいぞ。ちょっと写真も撮りたいぞ。あ、終わってしまった。乾いたんかな。あ、首。いや、いい色してますよね。背中側の青色とお腹側の赤色。こんな鳥がおるなんか知らなかったっすよ。あ、なんか捕まえた。なんやろ、よく見えへんけど、バッタとかかな。あ、飛んじゃったよ。ところがどっこいまだいるんですよね。やばい、超綺麗。写真撮りたい。めっちゃいい色してるやん。よし、写真撮りますね。八花鳥がいますね。あ、飛んでちゃった。いいとこ立ってらっしゃるわ。今来た道戻ってるんですけど、ちょっと出てきてる。あの子向こう側回れるかな。わからん。他を見たいんだけどな。白千鳥だけになってるかな。そんな感じがするな。かわいい。なんか既視感のある映像だわ。近い。いや可愛いっすね、千鳥はやっぱり。白千鳥は前のなんだ首の周りの輪っか、あれが繋がらないんですよね、正面から見た時に。この子めっちゃ近いな。よいしょ。近い。いやマジで美着っすよね。ゴイサギの時も美着って言っとったけど、美着の鳥多いわ。ピヨ。ちょっと待って、おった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 。
しかもめっちゃ近いやん。ちょっと待って、ちょっとピンと来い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 。オッケーオッケー。あー近いな。君誰？勉強してきたんやけどな。ちょっと写真撮らんとわからんな。こいつら可愛すぎやろ。あ、なんかやってる。小競り合いっぽいな。巻き込まれてるやん。さあ東年かヨーロッパ東年か、どっちかな。もしかしてニュービシーかな。なんかそんな感じにも見えてきた。あ、ニュービやん。ニュービア。かわいい。あー、ニュービっぽい動きが。ありがとう、みゆびさん。さあ、じゃあそろそろ帰りましょうかね。やば、かわいい。やっば。目の前やねんけど。
す。